今日は列車が大変遅れまして、ご利用のお客様には多大なご迷惑をおかけいたしました。深くお詫び申し上げます。皆様の大切なお時間、列車の遅れに失礼しまして、大変申し訳ございません。深くお詫び申し上げます。大阪の出口は右側3番乗り場に着きます。JR 神戸線等につきましては、台が見えておりますため、お乗り換えの際は恐れ入りますが、駅の案内放送、電光板で今一度お確かめいただきますようお願いいたします。